皆さんどうも、霊夢です。マリサだぜ。今回は1972年の、これまで紹介してこなかった作品を紹介していこうと思っているのぜ。ということでまず紹介するのは、1972年10月8日より TBS 系列で放送開始した、アイアンキング。以前紹介したシルバー仮面同様に、先行者の作品であり、実制作も同じく日本現代企画が行っている。なるほど、アイアンキングはシルバー仮面の系譜の作品だったのか。前話脚本されたのも、シルバー仮面に参加されていた佐々木守さん。実相寺監督と縁が深く、仲のいい脚本家さんだな。前話やられてたのはすごいね。そんなアイアンキングは一風変わった特撮作品で、実は主役はこのアイアンキングではない。え、そうなの。アイアンキングはあくまで、主人公を救う相棒というポジションだな。そんな本作の主人公は静香源太郎。国家警備機構の密使と呼ばれる、凄腕のエージェントで23歳。黒の点がロンハットに、ウエスタン風の服装がトレードマーク。かっこいい。普段は明るく、ひょうひょうとした性格の気のいい青年で、その代わり美人にはちょっと弱いところがある。こんなイケメンなのに。だが任務のためには葛藤しつつも、非常な判断をすることもできる、クールさも持ち合わせている。さすが国家警備機構の人間ともなると、優しいだけじゃやっていけないよね。また卓越した運動神経を誇り、アイアンベルトという、鞭や剣のように変形する武器を駆使して戦う。しかもたとえ相手が巨大なロボットであっても、その身一つと武器だけで立ち向かい、アイアンキングに代わって、敵ロボットを倒したりもする。いくら強いとはいえ、ロボットまで倒せるとはすごい。演じるのは当時売れっ子であった人気俳優の、石橋昌司さん。脚本家の佐々木守さんと親交が深く、佐々木さんが脚本を書くという条件で出演が決まったほど。だから前編通して佐々木さんが脚本書いてたのね。あとあの仮面ライダー2号、一文字隼人こと佐々木剛さんとも親交深く、火事の重傷で俳優を休養した、佐々木さんの舞台復帰にも関わっている。そうだったのね、まさかのつながり。さらに歌詞としても49万枚を売り上げており、この年には紅白歌合戦にも出演されているほど。そのためか本編ではほぼ毎回、静香源太郎が歌うシーンがあり、石橋さんの曲が本編で使われることもあった。紅白まで出られてるとはすごい、そんな時期に特撮番組に出られてるのは奇跡だね。ということで次に紹介するのは、源太郎の相棒であり、彼を身近でサポートするべく、同じく国家警備機構から派遣された霧島五郎。源太郎とは対照的に、ドジで間抜けな三枚目であり、かなり弱いために戦闘でもほとんど役に立たないほど。ダメじゃん、本当に国家警備機構の人なのか？でも物語が進むにつれて戦う場面も増え、それに比例して、多少戦闘で活躍する場面も見られるようになる。ただとにかく人情家でお人よしであり、たまにドジを踏んで源太郎を困らせてしまうこともある。まあ、悪いことじゃないし。しかしそんな五郎の最大の秘密はこれ。あの弱い五郎がアイアンキングだったの。実は登山中の落雷事故で死亡したが、津島博士によってアイアンキングに変身する能力を与えられて、蘇生したという。だから登山家みたいな格好で赤かったのね。ちなみに津島博士は、あのキカイダーを作った光明寺博士と同じ、伊豆はじめさんが演じられている。キカイダーだけじゃなく、アイアンキングを作っていたのね。普段がおっちょこちょいなせいか、最終回まで源太郎は、五郎がアイアンキングだということに気づくことはなかった。普段と変身後でギャップありすぎて、わからなかったのね。そんな五郎を演じるのは、吉永小百合さんの相手役として、数々の日活作品で活躍された浜田光雄さん。実は数年前に右目を負傷して失明寸前となり、その傷を隠すのと、ライトの前では目を開けるのが辛いためにサングラスをかけている。なるほど、それでサングラスをかけてるのね。五郎が常に被っている登山帽は、津島博士愛用のターニングハットと呼ばれる、アイアンキングに変身するためのアイテム。アイアンショックという掛け声とともに、帽子についたバッジからアンテナが伸び、アンテナから発する霧状の蒸気に包まれながら、巨大化して変身を完了する。霧に包まれて変身っていうのも珍しいね。それはアイアンキングが水をエネルギー源としており、その活動時間は水が切れるまでで、最初はわずか1分しか活動できなかった。1分はめっちゃ短すぎるね。
エネルギーの消費具合はやはりウルトラマンのように、タイマー上の発光器官が点滅していくことでわかる。まず活動を開始してから、30秒で胸のアイアンスターが点滅を始める。30秒でもう。それから50秒で、首筋のキングスターが点滅を始め、そして最後に1分を過ぎ、額のショックスターが点灯し始めると最後、エネルギーを使い果たして変身が解け、強制的に五郎の姿に戻ってしまう。警告ランプが多い割に、ほんと活動時間が短いねー。まあさすがに短すぎたのか、中盤以降はもっと長く戦えるようになる。とはいえ水がエネルギーのため、戦いが終わった後は、水不足で年がら年中ガブガブ飲んでいる。普通に水を飲んで補給してるのね。そんなアイアンマンの代表的な必殺技は、このアイアンキック。ジャンプして空中回転の後に繰り出すキック技。使用頻度は高いんだけど威力はあまりないようで、敵を倒しきれたことがないな。まあ巨大ヒーローで格闘技したいとなると、ウルトラマンレオを待たないといけないかな。あと名称は不明だが、7話から使い始めた破壊光線。手から放つビーム光線だが、やはりあまり敵を倒したことはない。主人公じゃないからとどめはさせれないのか？このように最終回には、両手から発射して敵にとどめを刺した。さすがに最終話は活躍しないとね。あと18話から使い始めた、やはり名称不明の熱光線。エネルギーを集中させて、全身を光らせて発射される光線。名称わからない光線しかない。ただ威力は確かで、一撃で怪獣ロボットを倒した。ただこのように必殺技もあまりパッとせず、活動時間も限りがある上に主人公ではないため、敵にとどめをさせないし、初戦の戦いはよく負けて、変身解除することがある。そのため世間的には、最弱ヒーローと言われてしまうことがあるな。確かに、もう少し活躍させてあげてもいいんじゃないかと思う。ちなみに初めて敵を単独で倒したのは、この16話からだな。この時は源太郎が気絶していたため、頑張らざるを得なかった。さすがに相方いなかったら、自分で倒すしかないよね。そのアイアンキングにとって最大の不名誉となった最終回付近での話。アイアンキングが敵に操られて、街を破壊するという展開があるんだけど。そんな展開があるの？この展開がウルトラマンと混同された結果、ウルトラマンが街を破壊して終わる最終回を見た、という都市伝説として広がることになってしまった。まさかそんな都市伝説があったとは。もちろん最終回には正気を取り戻して、再び平和を取り戻すために敵と戦って勝つわけなんだけど、テレビ埼玉で再放送が行われた際、肝心の最終回の放送が、されないまま番組終了となってしまった。しかもアイアンキングはウルトラセブンに近いデザインとして、池谷のりよしさんに依頼しているため、ウルトラマンが街を破壊して終わる最終回という、なんとも衝撃的な都市伝説を残すこととなったわけだな。なるほど、そういった理由があったのね。確かに詳しくない人からすれば、アイアンキングはウルトラマンに見えるかもしれないね。ちなみにプロデューサーが、オリジナルのフィルムを借りたまま返却していなかったために、最終回が放送されなかったらしい。なんじゃそりゃ、そんな理由だったのか。とまあそんなアイアンキングや源太郎が戦う敵は、複数組織がおり、最初に戦ったのは、知らぬ一族という敵であった。2000年前に大和朝廷に征服されて、歴史から抹消された日本の先住民族の末裔たち。日本の先住民族、すごい設定だね。現代の日本政府を大和政権と呼び、先祖代々の怨念を晴らすため、実動部隊、知らぬい住民衆が炎の形をしたコントローラー、知らぬいバッジで各自の巨人型ロボットを操作し、体制打倒を目指したテロ活動を行う。
昔からいる先住民族なのに、ロボットを作る技術があるとはすごいね。なぜ知らぬ一族がこれほどの技術を要してるのかはわからないが、10体ほどのロボットを持っているな。ちなみに1話登場のバキュミラーは、アイアンキング初期デザインをモチーフに作られているらしい。おお、最初は思った以上にシンプルなデザイン予定だったのね。あと1話から登場した高村ゆき子というヒロインがいて、彼女は偶然に、知らぬ一族との戦いに巻き込まれ、それが縁となって、源太郎と五郎と共に旅に出ることになるんだけど、実は彼女もまた知らぬ一族であり、知らぬ10番目の影として源太郎たちに近づいた、スパイであった。そうだったの。しかし旅を続けるうちに源太郎に惹かれていき、最後は一族を裏切って、源太郎たちをかばって死んでしまった。なんという悲劇のヒロイン。演じられたのは森川千恵子さんで、仮面ライダー初代ヒロインである、緑川瑠璃子役でも有名な方だな。ああ、すっごい美人な方だと思ったら、緑川瑠璃子の方だったのか。本来なら彼女にもロボットが与えられて、アイアンキングと戦う予定だったが、撮影事故で、火が髪や衣装に燃え移ったことに恐怖を感じて、早めの退場となった。それは仕方ないよね。体は俳優にとっての宝だし、女性ならなおさら大事にしなきゃだしねー。あと知らぬい十人衆の一人である、知らぬい潤志郎を演じられたのは、後に声優として大成されていく、秋元陽介さん。有名な役どころといえば、やはり G ガンダムのマスターアジア。素手でモビルスーツも破壊できるほど、強い武闘家だな。ロボットを操縦するどころか、素手で破壊できるほど強いキャラを演じることになるとは、思いもしなかっただろうな。行け、デビルタイガー。我らが敵、静か源太郎を倒すんだ。知らぬい族2000年の野望と、奴にやられた仲間の復讐のため。行け、デビルタイガー。静か源太郎を殺せ。さすがに声がお若いけど、よく聞くともう声がほぼ、マスターアジアと同じですごい。そんな後のマスターアジアをも率いるのは、知らぬい太郎。演じられるのはコア表の俳優として有名な、堀田真三さん。仮面ライダーのトカゲロン人間体や、後にスカイライダーの宿敵、ゼネラルモンスターとしても有名な方だな。おうおう、さすがボスともなると貫禄が違うね。最後は自ら源太郎たちを始末するべく、ゴールドファイアーというロボットと共に出撃するが、自らの武器であるロケットパンチを逆に投げ返され、それによってゴールドファイアーが爆発して、共に死亡した。結構強そうなのに、やっぱり源太郎に倒されるのね。それにより知らぬい一族は滅びたが、その直後に新たな敵である、独立原野党が現れた。やはり日本の体制を大和政権と呼び、理想国家を打ち立てるために、革命を目指してテロ活動をする。時代が時代なだけに、なかなか危険な奴らが多いねー。ドクロの形をしたコントローラー、ドクロバッジで怪獣型ロボット、鋼鉄の同士を操る。おお、今度は怪獣型のロボットか。その独立原野党を倒すと、今度は異星人であるタイタニアンが襲来してきた。目的としてはわかりやすく、地球を植民地にするためにやってきた侵略者。急にわかりやすい敵になったね。全員黒いハット、黒マント、白いマスクを着用しており、なかなか不気味な見た目をしている。侵略星人というよりは、怪盗二十面相みたいな雰囲気だね。さすがに異星人だけあって今度はロボットではなく、自ら宇宙怪獣という、昆虫怪獣に変身して襲いかかってくる。さすが人間じゃないから、わかりやすく怪物に変身するのか。あと人間の体を乗っ取り、思い通りに操る能力も持っていて、その力を使って先ほど話した通り、アイアンキングを思い通りに操って、街を破壊させたわけだな。なるほど、敵の能力で操られてたわけか。ちなみに操られたまま変身すると、タイタニアンの特徴である、黒いマントを羽織った姿となる。意外と似合っててかっこいいね。ちなみにタイタニアン戦では新たなヒロインとして、藤森のり子が加わった。高村ゆき子に負けないくらいかなり美人なんだが、かなり真面目で、融通の効かないところがある。でも真面目でクールな美人ちゃんもいいねー。彼女は無事に源太郎たちと共に戦い抜き、最後はタイタニアンたちを全員倒して、地球に平和をもたらした。よかったよかった、やっぱりヒロインが死んじゃうのは悲しいからねー。というところで短いかもしれないけど、今回のアイアンキングの解説はここまでにしたいと思うので、次回こそおそらく、
1972年の他の特撮をまとめて解説して、そろそろこの時代に決着をつけていきたいと思うのぜ。それではまたー。